飯が来ました。ここは隣道路です。あ、すごいナイスキャッチ。おー、ほい。綺麗な鳥だね。かわいいね。ほい。おー、奪いました。かわいいね。お前いつも来たらあげるよ。うちのピンと銀のご飯あげるよ。今日はパンで。よいしょ。はい、日常の卵サンドのパンダもさ、もしかしたらね、卵の方が喜ぶかもしれないけどね。目日